こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画ではあなたは大丈夫？ファッションチェックリスト7つというテーマでお話をしてみたいなと思っています。普段からですね、街でいろんな男性を見てると、ここがちょっと惜しいんだよなとか、ここは直した方がより素敵に見えるんだよなというところがいくつか見つかるわけですね。ただそういったことってなかなか誰かが教えてくれるわけではないので、今回は具体的にですね、7つの項目をお伝えしながら、皆さんのですね、ファッションを見直すきっかけにしていただければなというふうに思っています。結構数があるので早速ですね、サクサクと進めていきたいなと思っているんですが、まず一つ目はですね、生地のタグを切っていないという項目なんですね。これはどういうことなのかというと、例えば今僕が着ているようなネイビージャケットだとかスーツなんかのですね、袖の部分に生地のタグがついていることがあるんですね。そして今動画を撮っている冬であれば、コートですね、チェスターコートだとかステンカラーコートだとか、そういった重量のですね、袖の部分に生地のタグがついていることがあるかなと思うんですね。これをですね、外さずにそのまま着ている方が結構多いんですね。まあ、スーツだとかジャケットであれば取る方も多いんですが、コートの場合はですね、意外とつけっぱなしの方が多いんですね。これはなぜなのかというと、結構生地のタグがそれなりにかっこいいので、それもまたデザインの一部なのかなというふうに感じる方がですね、少なからずいるからなんですね。ですがこれはですね、必ず取るようにしてください。これがついてるだけでどんなにファッションが素敵に決まっていても一発で台無しになってしまうので、こういった生地のタグというところには注意をすることが大切かなと思っています。まあ、コートだとかジャケットだけではなくて、いろんなとこに生地のタグってついてるんですね。例えば秋冬の小物で言ったらマフラーですね。マフラーにもブランドのロゴだとか製品タグがついていますが、あれも取った方がいいかなと思いますね。というのもマフラーを巻いて歩いてると必ずですね、タグがチラチラと見えたりするので、それはあまりですね、かっこいいものではないので、そういったものも取った方がいいかなと思いますし、あと最近はウールの手袋なんかにも生地メーカーのタグがついてることがあるんですが、これまたですね、結構タグがかっこいいのでデザインの一部だと思ってる方も多いかなと思うんですが、そういったものも基本的には取った方がいいかなというふうに思っています。では取るべきタグと取らなくていいタグの違いはどこにあるのかというと、一概には言えないんですが、取るべきタグというのは四隅を軽く留めてあるだけのものが多いんですね。こういったものに関してはですね、タグを外してしまってまず問題がないかなと思っています。ぜひですね、皆さんの持っている小物ですとかコートですとかジャケット、こういったタグが付けっぱなしではないかどうかチェックしていただければなと思っています。はい、続いて2つ目の項目なんですが、これは冬でもベリーショートソックスを履いているというものなんですね。まあ、春夏であれば結構このベリーショートソックスというのが定番的で、ここ数年はですね、履いている方も非常に多いんですが、これもですね、正直もうちょっとピークは超えていまして、真夏であれば暑いのでどんどん活用してもいいかなと思うんですが、秋ですとか春ですとかましてや冬にですね、こういったものを履くのはなかなか厳しいかなと思っています。ただおしゃれが好きな方の中にはですね、真冬でもガンガンこういうの履いてる方もいらっしゃるんですが、さすがに見ていてですね、寒そうだなっていう感じもしますし、ちょっと旬が過ぎたかなという感じがするので、特に秋冬のベリーショートソックスというものは気をつけた方がいいのかなと思っています。そして最近はですね、ボトムスの丈の長さがあらかじめ短いものも少なくないんですね。例えばユニクロのスマートアンクルパンツなんかが代表的かなと思うんですが、そうなると夏場であればくるぶしが見えますし、秋冬であれば靴下が覗くわけなので、その靴下の色だとか柄もすごく重要かなというふうに思っています。よくやりがちなのが真っ黒のソックスを履いておけば間違いないだろうという考えなんですが、必ずしも NG というわけではないんですが、どうしても手抜き感が出てしまうので、ちょっとした柄物を入れてあげるとすごくバランスがいいかなと思っています。そんなに太すぎないボーダー柄ですとか千鳥格子柄ですとか、あとはヘリンボーンの柄ですとか、こういった派手すぎない柄の靴下を履いておくと、ちょっとですね、くるぶしが見えた時にもバランスがいいかなと思うので、ベリーショートソックスというものを秋冬にはあんまり履かないというところも頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、続いて3点目なんですが、これはですね、フードの重ね着というものですね。これもですね、街でよく見かけるんですが、例えばフード付きのパーカーを着てその上にダウンジャケットを着るだとか、こういうスタイルというのはフードが2枚重ねになりますよね。これはですね、あんまり収まりが良くないので、できれば避けた方がいいかなと思っています。フードがつくだけで着こなし自体がかなりカジュアルになるので、そのフードをですね、2つ重ねるとものすごくカジュアルに見えてしまうんですね。ましてや首元がですね、かなりモコモコとしてボリューミーになってしまうので、これはですね、気をつけた方がいいのかなというふうに思っています。僕自身もですね、結構パーカーが好きで、今年の秋冬はいろんなものも購入しましたし、これからですね、冬場はガンガン活用したいなと思うんです。
ですが、パーカーを着た時にその上に着るべきアイテムというのはややきれいめのものの方がバランスがいいかなと思っています。そうなるとロング丈のチェスターコートだとか、あとはステンカラーコートだとか、こういったものを重ねた方がバランスがいいかなと思っています。スウェットに対してダウンジャケットという着こなしはできればですね、大人の男性には避けていただければなと思っています。はい、続いて4点目なんですが、これは裾が長すぎるボトムスを履いているという項目ですね。これまたですね、休日の男性には多いんですが、裾が結構長いパンツを履いている方が少なくないんですね。先ほどにもちょっと触れた通り、最近のボトムスというのはちょっと丈が短めのものが多いんですね。裾にクッションと呼ばれるようなたるみをですね、あまり作らないことが多いんですね。ですのでちょっとサイズが緩めのジーンズだとかチノパンを履いて、裾の部分にですね、たっぷりとクッションがついている場合はちょっと見直した方がいいのかなというふうに思っています。これはパンツのシルエットにもよるんですけども、特に細身のパンツであればあまりですねクッションは作らない方がいいかなというふうに思っています。目安としてはこちらの写真のように、靴の上に少しだけ裾が乗っかって、ほんの少しですねクッションができるぐらい、そして横から見た時にですね少しだけくるぶしが見えるぐらいのバランスがちょうどいいのかなというふうに思っています。そして難しいのが、丈が短すぎっていうのもですね、ちょっとこれまた今っぽくないんですね。ちょっと前まではがっつりですねくるぶしを見せるスタイルも流行ったんですが、これはこれで寸足らずに見えてしまうので、少しだけくるぶしが見えるぐらいのバランスというところを意識していただければ、ちょうど今のトレンドというところには合いやすいかなと思うので、ボトムスを買う時には丈の長さというところをものすごく慎重にですね調整すること、これもですね頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、続いて5つ目なんですが、これもよく街で見かけますね。特に春夏に多いんですけども、インナーが透けて見えるというやつですね。これはなかなか NG かなというふうに思っています。よく多くの男性が選んでいるインナーといえば、白の V ネック T シャツかなと思うんですね。代表的なもので言えばユニクロのエアリズムですとかヒートテックだとか、こういったものが多いかなと思うんですが、確かに王道で間違いがなさそうかなと思うんですが、こういった白の V ネックのインナーって、その上にシャツを着たりだとか、さらに T シャツだとかニットを着た時に、特にこの V 部分に縫い目がありますよね。そこがですね凹凸になって、上に着てるものから透けてしまうということが起こるんですね。これがですねあんまり見栄えが良くないので、皆さんには気をつけていただきたいなと思っています。白のインナーで V ネックだと一番目立たなそうに見えるんですが、意外と透けてしまうので、僕のおすすめなのは色はベージュですね。ベージュの方が肌に馴染んで溶け込みやすいんですね。そして首元に関しては縫い目がなくてカットオフになっているものを選んだ方が間違いなくですねインナーの存在感というものが消せるのかなというふうに思っています。まあ、最近はこのようなインナーもだいぶ増えてきまして、代表的なのはグンゼのインティーだとか、あとはシークと呼ばれるシリーズですね。ここら辺を選んでおけばまず間違いがないんですが、まあ、最近ではユニクロでも同じようなものを取り扱っているので、インナーに関してはなるべく切りっぱなしのものでベージュのものを選んで、単体で見るとあまりおしゃれではないんですが、なるべくインナーの存在感を感じさせないこと、これはものすごく重要なのかなというふうに思っています。はい、続いて6点目なんですが、これはですね襟を立てるというものなんですね。まあ、例えばポロシャツですとか、シャツですとか、ジャケットですとか、コートですとか、こういった襟付きのものに対して襟を立てるというスタイルですね。こういうのをですねやってる男性がやっぱり今でもいるんですが、これはですね今の時代においてはあまりフィットしないので、やめておいた方がいいかなというふうに思っています。まあ、そういう僕自身もかつてはですねめちゃくちゃ襟立てをしていましたね。今からですねもう15年以上前になりますが、ビッグポロと呼ばれるような通常のポロよりもですねだいぶロゴがでっかくなっているようなポロシャツが流行った時があったんですね。その時にはですねガンガン襟を立てていましたし、ジャケットの襟を立てたりだとか、コートもですね襟を立てて少しですねアクセント要素をつけてたこともあったりしたんですが、最近の着こなし私においては襟はですね立てない方がバランスがいいかなというふうに思っています。これもやっぱり時代の流れだとかトレンドみたいなものがあって、ある程度アクセント要素があった方がおしゃれに見えやすい時期もあれば、今のようにあまりカッコつけたようなファッションが流行らない時期もあったりするんですね。ですのでこれから数年間は襟立てというところはしない方が僕はバランスがいいのかなというふうに思っています。はい、続いてラスト7点目なんですが、これは目立つブランドロゴを2つ以上使っているという項目なんですね。ブランドロゴっていうのは結構扱い方が難しいんですね。それを使えばおしゃれに見えるということもあれば、失敗するとなんかブランドロゴに頼っていてあまりかっこよく見えなかったりするんですね。そんなことをお話ししている僕自身も今ですね実際にブランドネームが入った T シャツを着てるわけですね。これはサタデーズニューヨークというブランドの T シャツなんですが、僕はこういったものを着るときには必ず全身の
中に一つだけに留めるようにしています。それ以外にもブランドのロゴがいくつかですね着こなしの中にあるとかなりごちゃごちゃしてまとまりのない印象になってしまうんですね。例えばなんですけども、街で先日僕が見た男性なんですが、上にはアークテリクスのナイロンジャケットを着ていて、ボトムスにはノースフェイスのストレッチのパンツを履いていたんですね。着こなし全体としてはバランスがいいんですが、同じアウトドアブランドの中で全く違うブランドが混ざっているとどうしてもちぐはぐな印象がしてしまうんですね。まあ分かりやすいのは、全身の中にロゴを入れるとしても一つだけに絞ってしまうとバランスがいいかなと思うので、その点もぜひ頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、ということで今回の動画ではよくやりがちな7つのファッションの失敗についてお話をさせていただきました。どれか一つでもですね当てはまる項目があったら、早速ですね明日からファッションを見直していただければなというふうに思っています。まあ、なかなかですね今日お伝えしたような項目って誰かが教えてくれるものではないんですね。特に一つ目のタグの切り忘れだとか、あとはジャケットだとかコートの質系糸の取り忘れなんかはですね、多くの男性がやりがちだったりするんですね。ですので今日お伝えした項目をですねぜひ頭の片隅に置きながら、日頃のファッションというものを楽しんでいただければなというふうに思っています。その他にもですね、皆さんが気づいたファッションにおけるこういうところが NG だよというものがありましたら、ぜひコメント欄で一緒にシェアができればなというふうに思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。